皆様、こんにちは。冬波と申します。今日も元気に三国志大戦、やっていきます。よろしくお願いします。今回も天下統一戦、関西征軍争奪戦の、試合をお届けします。前回は散々だったが、今回はどうだ？私が使うのは、忠義の大号令。お相手は、除血の連撃、ですね。愛用者だな。今回のルールはさぞ嬉しかろう。大井のためのルールですよねー、これ。我が心は、義兵。竜玄徳と共にあり。雲長殿、前回は申し訳ありませんでした。今度こそ、関西帝君の名に恥じぬ戦いを。対戦、よろしくお願いします。伏兵は3枚、全部序書で踏みたいです。全部踏んだら落ちちゃうぞ。わかってますよ、鬼かお前は。あと育ち切った連撃王位も、落雷2発で落としてほしいです。もうあいつ一人でいいんじゃないかな。さあ序書踏め、踏むんだ、ああ。不強化です。もう1枚、ゲームプラン崩壊してるじゃん。序書、ダメじゃん、ちゃんと踏まなきゃ。あんな風に動かしたお前が悪い。やばい、雲長殿が落ちたら開幕が終わる。いやでも、カンヌが2枚踏んでくれたおかげで、他の部隊は割と元気じゃん。大井も契約前はまだ弱いし、守れるだろ。それもそうですね。できれば残り1枚を序書で探したいのですが、ここは一旦守りましょう。甲虫を咲く裏に置いて、後ろから槍を出して。おじいちゃん、早期じゃなくて大井を、狙ってほしいんだけど、どうかな？上手い人はこういうところでもサーチすると。常に弓で誰を狙うか考えてますよねー。あれほんと偉い。ああ、柵がどんどん壊されていく。増援だと柵を直せないからな。もっとちゃんと守らないと。あと、序章出しておけば大井を追えましたね。これはどうだ、取れるか？おじいちゃん頑張って。大井には逃げられてしまったか。三日では当然馬食。馬食といえばこのムーブですよ。限界まで壁になって最後は自決か。そういうとなんだかかっこいいですね。アーチャー感があります。ここからお相手は、除血の連撃を、ひたすら連打してくるでしょう。この一撃が、獣の防御を打ち砕く。大井の、除血の連撃は超絶強化。その特色は何と言っても、おかわり自由。効果時間は90カウントだ。この一撃が、獣の防御を打ち砕く。こんな感じで、発動すればするほど、強くなっていくのが大井流なんですが、言っても、2回ではそこまで強くならないよな。はい、まだ号令でなんとかなるレベルです。一旦式銃まで持って、忠義からの最善の目覚めで、一気に取りに行くのがいいんじゃないか？なんならそこから、増援を重ねて、城前でさらに忠義を打つという、往年のムーブを繰り出してもよかったんですが、よかったんですが、当時の私の考えは違いました。でしょうね。いや、わかったぜ。そういえば最初に言ってたよな。当時の私が考えていることはただ一つ、大井に落雷を2回打つタイミングを作ること。こちらの式がどれだけ溢れても、大井さえ落とせれば戦線を打開できる。そう考えていたわけだな。イグザクトリー。気にするな。ただ、お相手も全力で警戒するだろう。はい、対策カードも豊富。先ほど撃破したシバローをはじめ、ステルス不要の投影、天身の要襲。さらに宝具が増援の可能性もあるよな。そして今お相手がそうしているように、大井一人に落雷を打たれないよう、常に飛来心を立ててくるはずです。さすがに大井を使い込んでいるだけあるな。これが愛ですね。というわけで、この試合の見どころは非常にシンプル。絶対落雷を当てたい君主不利なみ、そしてそれだけは阻止したいお相手。式を使いまくるお相手に対して、こちらはひたすらに式を温存して迎撃態勢。この一撃が、獣の防御を打ち砕く。つまり私が言いたいことは、この戦いは白ゲージではなく、精神を積む戦い。それが言いたかったんですね。さあ、お相手の大井はどんどん強くなっていきます。これで4連撃。この一撃が、獣の防御を打ち砕く。もうここまで来たら、忠義ではどうにもなりません。初めからその気がなかったんだけどな。大井以外は関羽と甲虫で守れます。契約は落雷をロック、常に大井を見続けますよ。お相手もなかなか攻めてこないな。大井が出てきましたね。さあ行け序書、充電開始だ。今前に出れば2連打できるか？いや、気を察知した大井は一旦騎乗。これは飛来心の準備ですね。三国志大戦ってこういうゲームだっけ？たまにシューティングゲームになったりします。奥が深いな、三国志大戦って。飛来心にはシバローが選ばれました。遠兵でも大井を守れる守護隊のエースだな。左からは馬食が登場。ただこれはどうでもいい。なんだと。問題はその後ろから出てくる党員です。祝日で大井を守る守護隊の2番手。食からの派遣部隊ですが、大井を思う気持ちは負けませんね。これ何のゲーム？あっと甲虫、しっかりとシバローを狙っていた。さすがは五個大将軍、弓さばきは全開し、シバロー撃破。これで大井は宙吊りに。今しかない。池序書、10万ボルトだ。五大将の陣だな。破るの早すぎるんだ。まずはこれで8割削ります。ただ問題はこの後だぞ。増援じゃありませんように。あと質実が届きませんように。赤レンダー。はい、ダメでした。
も、もう一発撃てば、気力玉が入ってます。絶望。ただ、落雷は撃っちゃいました。これは渦まったのか？さあ、覚えてません。ご体操の陣だな。破るの、早すぎんだ。ただ、この増援に絶望するあまり、もうどうにでもなれと、増援の後に赤ボタンを、押したような気がします。まあそうだろうな。というか、この構築で相手に落雷がいて、増援を選ばないなんてありえません。そもそも最初から無理だったんだな。で、どうするんだここから。今思い出したんですけどね、このゲームは雷を相手に当てるゲームじゃなくて、白ゲージを削るゲームなんですよ。そうですね、みんな知ってましたよ。なんやかんやありましたが、ゲージ差はなし。このまま多いの工場を入れさせずに、相手のゲージだけを削れば勝てます。それができそうにないから、必死に落雷を当てようとしてたと思うんですけど、お相手は左から早期、そして多いを、進軍させてきましたね。お相手のゲージを取らなきゃ勝てないからな。そしてここで、執実の教授、これでもう落雷は不可な。ただ、こちらの内乱が入りそうです。ひとまずリード。さらに、金ちゃんと空中で工場を仕掛けます。二人だけで守れるのか？見てくださいよ、あの化け物みたいな武力。四人に立って守れませんよ。まあそうだろうけど。なら一緒、こちらも工場をした方が、勝ち筋は太いと判断。さて、吉と出るか、凶と出るか。早期を逃がしたのは痛恨のミスですが仕方ない。ここは全力で多いの工場をしのぎます。ひとまず迎撃はなし。ただ、このままだとあっという間に溶けるので、高齢でボディを固めます。従軍の背中を押してるぜ。院長殿、ここが大一番ですよ。決死の覚悟で守りましょう。さあ、ここが腕の見せ所だぞ。どちらかが落ちたら終わりです。落とすなよ。絶対落とすなよ。うおお、無知ごパワー全開。大井なんかに、負けたりしない。と、ここで大井がさらに強くなる。いいぜ大井。かかってこい。この一撃が、獣の防御を打ち砕く。これで武力は24、さらに工場力も上がってるぜ。さすがに運長殿も限界ですね。一旦戻して、序章出します。序章も溶けてるぞ。落としてたまるか、宝具発動、今助けるぞ、序章。防護玉は、気休めか。気休めでもないよりはマシです。ちなみに、敷玉があっても契約は使えません。そりゃあれだけ漏れさせたらな。序章一旦戻して、代わりに運長殿を出して、と、ここでダメ押しの連撃。この一撃が、獣の防御を打ち砕く。これで武力27。欲を超えたぞ。あと少し、あと少し耐えてくれ。やばい、カヌが溶ける。戻れ運長、そして行け助手、君に決めた。助手、早く出て早く。危ねえ。いや待て、こんなもんすぐ溶けるぞ。助手。あと2カウント、運長殿出てください。こちらの工場はもう無理か。頼む、逆転しないでくれー。耐えろー。耐えたー。え、何ですか？幼衆。お前まさか、今までずっと隠れて。なんだこのカオスな相手は。運長殿、お疲れ様でした。対戦、ありがとうございました。なんというか、想像とは遠くかけ離れた、非常にカオスな試合でしたが、めっちゃ楽しかったからよし、だな。満足したぜ。ご視聴、ありがとうございました。